こんにちは、大工のシャランです。今回はこの現場の最後ですね。この外回りのウッドデッキ、玄関の端からこちらの吹き出しの前まで大きくつきます。外回りの最後の仕事、ウッドデッキをやっていきます。久しぶりにウッドデッキやっていきます。このお宅のウッドデッキはね、アメリカン風のウッドデッキ。ウッドデッキから玄関へ入る手すりつけてね、そういう風な希望を聞いてます。材料は雨に当たるとこももちろんありますから、オールヒノキ材で作ってきます。まずは大工屋にてこしらえもんからやってきます。今回のウッドデッキの材料はモルダー掛けをしてもらってます。俗に言う自分らはプレーナーかけるって言うんですけども、その仕事を加工屋さんでしてもらってます。梱包がいろんな部材がひとまとめにしてあるんで、まずは自分が分かるようにそれをまず仕分けします。そして刻めるとこは大工屋で刻んでいきます。それではまず骨組みを隅して刻んでいきます。角の柱が1本立って手すりの柱が1本ですか。そして大引きというか骨組みみたいな形で下を回ります。その骨組みを刻んでいきます。骨組みの材料は基本100合角で作ります。3寸合角ですね。 KD の完全に乾いたヒノキ材ですね。それを900ピッチで並べて、その上に 40mm のデッキ板を貼っていく、そういう骨組みになります。なかなかこの現場の研ぎももね、昔はちょんとおっちんスタイルでね研げたんですけどね、膝が痛くなりましてね、どうしてもこの横着なスタイル腰掛けで研ぐようになりましたね。こうなったらもうおじさん大工ですよね。刻み仕事でね、オッスンマンノコ、特に大丸って言うんですけど、一番大きいマンノコを使うのも久々というか機会がなくなりましたね。中間の4寸のこのマンノコは自分持ってないんですね。他の大工さん結構持ってるんですけど、昔はもうごっつい木を刻みましたからね。やはり一番この大きなの持ってれば大は小を兼ねるでいいかなと思って、中間の材料でもやっぱりこの大丸で切るようにしてましたね。刻むのもね、昔はウッドデッキも柱も全部保存にしてね、穴を開けて、そして結構難しい継ぎ手で刻んだんです。でもね、結果として7年10年でその穴から腐るんですね。絶対にこの敷地というのは緩くなります。緩くなるとそこへ水が入ります。柱に穴を掘った場合はこの水が抜けてこないってことだよね。で、中で腐ってしまう。デッキの板自体は濡れても乾くんですね。でも小皿に入った水はなかなか出てこないんですね。結局乾ききらんと、次の雨次の雨って感じでね、腐りが早くなってしまうんですよね。ですからこの頃はできるだけ水のたまらない簡単な仕事で組んでいきます。
これでね、あらかたの骨組み刻めましたね。先ほども言ったように継ぎ手の細工って本当に簡単ですね。トトンと入れてゴム引っ掛けてあるだけです。そしてね、デッキ材、手すり材はもう後にしてね、骨組みだけを現場へ運んで組んでいきたいと思います。あくる日から骨組み組んだんですけどね、その日ちょうどもう朝からもう土砂降り受けましてね、ちょっとこの雨の具合を見ながらやりだしたんですけども、レーザーもねちょうどこの前の日に不具合になりましてね、スイッチが入らない。急遽もうこの知り合いのね大工さんに買ってきてこれ使ってるんですけども、なかなか道具ってね大事な時にこの傷むんですよね。では骨組みの外回りからやってきます。骨組みはね、この柱に横に入れます。建物の壁の方にも一列入れます。それに短い方向に900ピッチで入れてやって、その上にデッキが乗ります。ですからまずは柱に15ミリだけ変えてやってね、これも歩道にはしなくて横に変えてやってスッと横から入れてやる。水は覇気がないのが一番いいんですけどね、そんなわけにもいきませんしね、見た目にもね、この柱を15ミリだけ書いて、そして横から材をスッと入れて止めてあります。柱は絶対にこの開くことはありませんから、強度的にも大丈夫ですし、水も溜まりにくいですね。それでは柱に横門を入れてきます。寸法は出してあったんですけど、正直切ってきてもねピタッと合うわけではないですし、片方だけ切ってあります。そしてこの現場に合わせてね、もう一回長さを測って、そして現場で切っていきます。これが一番確実ですね。この日はね、ちょうど天下の NHK さんの取材が入ってましてね、ちょっと恥ずかしいんですけどね、取材受けてます。でも仕事自体はね何も変わらぬですけど、これに喋れって言われるとね、どうしようかな、今からちょっとビクビクして仕事してるんですけどね。壁の方の材料は2本継ぎになってます。プラスカを置いてね、その上で2本をもう1本に継いでしまいます。こういう仮受けの材料はね、プラスカが楽ですね。高さ調整にはもってこいですね。そしてこの横門の1200の大引きをかけていきます。これもただ5分書いただけの仕事ですね。これで戻るんやな。柱に引っ掛ける部分のね骨組みはできたんですけども、ウッドデッキは正面だけでなく右側の横手にもつきます。ですから角にまた柱が1本立つんですね。まずねレーザーを継ぎ足すってことやね。高さね、要は水平さえ合えば2回足しても3回足してもいいんですけどね、借りてきたこのレーザーもねちょっと見にくいんで2箇所で見ていくようにします。
柱の足元、塚の足元もそうなんですけども、20ミリの太パッキンをつけてやります。そのことで土間のコンクリから湿気もきませんしね、水切れもいいですし、下の水も上がらない、便利なパッキンですね。今度は一番嫌な塚をやってきます。最初にね、レーザーで骨組みの水平をきちっと出します。きちっと出す時もこのプラスカでね、調整切りますから、前も後ろもきちっと水平を出します。そしてこの塚の長さは現場あたりでパッキンを置いて、その長さを取ってきます。それがね、土間コンクリがね、勾配を取ってあるんで、なかなかスライド層で直角でプツンプツンと切るっていうわけにはいかないんですね。下だけは土間勾配でずーっと切ってやって、そして上はまだ直角で取っていくんですけども、塚は難しいですね。もう少し位置が違うだけでもこの土間ってね、凸凹なんですよね。2回3回とこう切り直して、そして合わせていくようにします。骨組みと塚ができたんでね、今度は正面の幕板を回ってきます。骨組みが普通の KD の節ありで骨組み作ってありますから、それを隠すように、それと玄関の階段がつきます。階段もウッドデッキと同じような仕様で階段を作るんで、階段の毛込みに見せる雰囲気もあるんですね。その化粧の幕板を回ってきます。縦ダウのね、留め金がちょうどこの幕板に2センチほど下に当たりました。当たったんでね、ちょっと下へ下がってもらいます。幕板は気休めなんですけども、ボンドつけてね、内側からビスで留めます。正面からね、ビスで留めようかな、それでもいいよって言われたんですけど、いくらデッキにビスを揉んでもね、正面のビスってちょっと抵抗あったんで、できるだけこう見えないように骨組みから幕板の方向かってね、留めてきます。今まで結構ウッドデッキやってきたんですけどね、正面にこの幕板を回るタイプって正直初めてです。自分はまだやったことないんですけど、このヨスさんでね、デッキ板の上場まで幕板を上げて回る、そういうのもありますよね。横手はいいんですけど、デッキ板の小口を幕板で隠すっていうことなんですよね。でやっぱしこのデッキは小口が出ててウッドデッキと自分は思ってるんでね、やっぱこの幕板はこのデッキの下場から幕板、こんだけこう折り金幕板回りますとね、豪華ですよね。これでウッドデッキの下地ができました。大きなウッドデッキになります。次回はね、デッキを張って手すりをつけて、階段もつけていきます。以上、大工の白井でした。